はい、皆さんこんにちは。TSSG、EF210 です。今回は、TL01 駆動系の続きです。デフギアの隙間に詰まったゴミを取り除きます。ギアの刃を一部削り落とすのは、初代 M シャーシが出た頃に、流行った加工です。タミヤ、セラグリス HG を、塗っていきます。フロントは終了したので、シャーシを戻します。
リアのデフ周りに移りますが、どうやら動画を撮り忘れたようです。で、ボールデフの分解をしたところからスタートです。が、本来入っているはずのスラストベアリングが入っていません。ので、とりあえずボールデフグリスを塗って、そのまま元に戻します。よく行くショップに在庫がなかったため、タミヤショップオンラインにて、注文。この動画編集時点で、発送済みです。どうせまたばらすことになるので、組み方は適当です。
とりあえず、ボールデフの中以外は完了しました。これにて終了です。ご視聴、ありがとうございました。